答えるな。聖なるそうだ。アテナの血によって。わかった。死を許せ。お前たちには私はこの身をアテナにさせ。あまり気負うなよ。
コスモの燃焼が足りません。教えといてやる。お前たちはレディーオン。なんだそののろさは。せいや、せいや。よし。燃えろ、俺のコスモよ。ペガサス水星拳。せいや、せいや。飛竜の方向に恐怖せよ。グレイテストコーション。最初からレディーオン。どうだ。
所詮その程度か。飛竜の方向に恐怖せよ。グレイテスト交渉。まだ俺がいるぞ。レディーはあ。なんだ。ダイヤモンドラスト。どうだ、キグナスの闘気は身に染みたか。アイアコスみカノン。言い残すことはそれだけか。ようやくお前と決着をつける時が来たようだ。レディーはあ。飛竜の方向に恐怖せよ。グレイテスト交渉。落ちろ、時の狭間に。ゴールデントライアングル。
二度と迷わん。セイントとして戦い続けるのみ。何なんだ今のは。シュン、やっと第二プリズンに着いたぜ。オルフェ、なぜだ。訳を言ってくれ。レディーファー負けられない。アテナのためにも。シュン。それはオルフェのよく知る光だった。かつてオルフェは地上においてパンドラ様。
レディーバー聞け、オルフェ最後の調べを。ストリンガーフィーネ司令。すべてのものが眠りにつくデストリンプセーダーでユリティス、この勝負は君に刺さる。さあとどめだオルフェ。ダメだ。勝てるわ。レディーバー許さまだまだ。燃えろ、俺のコスモよ。ペガサス水星拳。方向に恐怖せよ。レイテストコーション。
せいや負けられない。アテナのためにも。待ちなさい、ラダマンティス。パンドラ様、お心清らかなる冥界の王。セイントセイヤ冥王ハーデス12級編。